不動産屋さんの階段です。近所に誰も住んでいない空き家ってありますよね。決して廃墟というわけではないのに、ずっと誰も住んでいない。ただ生きている人は誰も住んでいないだけかもしれないですね。これは兵庫県神戸市にお住まいの主婦の方からいただいたお話です。その方をゆきさんとしておきますが、ゆきさんが今から40年以上も前に姫路市に住んでいた小学3年生の時の話だそうです。そのゆきさんが子供の頃に住んでいた家なのですが、広い講堂から路地に入って3軒並ぶ家の真ん中の家でした。そしてその広い講堂に一番近い、つまり路地と講堂のちょうど角地にあたる家の住人が引っ越すことになったそうです。その家にはゆきさんより一つ年上の男の子のサトルくんが住んでいたので、サトルくんから引っ越すことと、その後この家は取り壊されて駐車場になるということもゆきさんは聞いていたそうです。そしてその年の夏休みにサトルくん一家は引っ越していったそうです。それからしばらくしてゆきちゃんは友達のあきこちゃんと2人でサトルくんの家だった空き家の前の路地で遊んでいました。するとそこにサトルくんと同級生だったたかしくんが友達2人を連れて3人でやってきたそうです。そしてゆきちゃんとあきこちゃんを見るなり、たかしくんは「ねえ、サトルくん家で肝試ししようよ。そっと中に入って探検しよう」というのでした。ゆきさんたちは勝手に空き家に入ると親に怒られるのが分かっていたので断ろうと思ったそうです。あまり気が乗らない素振りを見せると、たかしくんたちは「サトルくんのおばさんがすぐ取り壊すから鍵もかけへんって言うてたし」などと言いながら男の子同士で盛り上がっていました。その様子を見てゆきさんたちもちょっと中を覗いてみたいという好奇心が湧いてきたそうです。結局ゆきさんとあきこちゃんも男の子たちと一緒に空き家の中に入ることになってしまいました。サトルくん家族が住んでいたその空き家は戦前に建てられたもので、かなり古い木造平屋の家でした。玄関ドアは引き戸で、たかしくんの言う通り鍵はかかっておらず簡単に開いたそうです。中はよく知っているサトルくんの家の玄関で、上がりかまちの先にはすりガラスの引き戸がありました。やはり以前は友達の家だったのもあり、習慣なのかみんなその玄関で靴を脱いで上がったそうです。そしてそのすりガラスの引き戸を開けると、すぐ畳の部屋になっていました。何もないがらんとした古いくたびれた畳の部屋で、部屋の隅に家具の跡がくっきり残っていたそうです。ゆきさんが今でも覚えているのは、その畳の上を歩くとふにゃふにゃとしていて、とても気持ちが悪い感触が足に伝わってきたことでした。その部屋の隣は台所で、間の襖が開いたままだったので、台所の小窓からの日が差しており、そのおかげで今いる畳の部屋も薄暗いだけでみんなほとんど怖さは感じなかったそうです。そしてさらにその畳の部屋の奥に続き部屋があり、間の襖が開いていたにもかかわらず、窓のない部屋だったためかかなり暗かったそうです。みんなはあまりに突然暗い部屋に入ることになったので、何があるかわからない緊張感で恐る恐るゆっくり進んでいったそうです。そしてその窓のない部屋の先にまたさらに続き部屋があったのですが、襖は閉まっていました。おそらくこの部屋が一番奥の部屋のようでした。誰かが襖を開ければよいのですが、なぜか誰も開けようとしませんでした。みんな怖くて開けられなかったのです。開けたらさらに真っ暗な部屋があるのか、逆に窓があり明るくなるのかは分かりませんでした。ここまで来て最後の奥の部屋を見ないで帰ったら肝試しにならないので、たかしくんが開けることになりました。怖さを払拭するようにたかしくんが勢いよく襖を開けたそうです。すると中はさらに真っ暗でした。みんなその場に立ちすくみ、中をそっと見たそうです。するとおかしいのです。確かに真っ暗な部屋なのに、
その片隅だけ明るいのです。ですからなぜかそこだけよく見えたそうです。次の瞬間、ゆきさんもみんなもぎょっとしたそうです。そこには古い仏壇がありました。仏壇が一つ、まるで忘れ去られたかのように置いてありました。そしてその仏壇には一本の白いろうそくがあり、火が灯っていたそうです。そのろうそくの火が辺りを照らしていたため、そこだけが明るかったのでした。全員黙ったまま、わけが分からずろうそくを見つめていました。そして一呼吸置いて、突然あきこちゃんがキャーッと悲鳴を上げたそうです。その悲鳴にみんなはパニックになり、我先にとその家から逃げ出しました。一目散で転げるように家から出てきた全員は、家の前ではあはあと息を切らして何とか呼吸を整えようとしながら、まずたかしくんが口を切りました。仏壇あったな。みんなはうんうんと首を振り、またたかしくんがろうそくついてたな。みんなはうんうんとうなずきました。ゆきさんだけでなく他の全員が仏壇にろうそくがついていたのを見ていたのでした。誰も住んでいない無人の家に仏壇だけが置き忘れてあり、それにろうそくの火がついていたのでした。ゆきさんはその日たかしくんたちが来るまで空き家の前であきこちゃんとかなり長く遊んでいたので、空き家に入っていった人がいなかったのは分かっていました。ならなぜ無人の家にろうそくがついていたのか、火事になるかもしれないろうそくの火を誰がつけたまま放置したのか、なぜ仏壇だけがあったのか、などなど謎だらけでした。みんなこれ以上のことは怖くて話せなくなっていたそうで、おのおの家に帰っていったそうです。ゆきさんはお母さんに空き家で見たもののことを話したのですが、人の家に無断で入ったことを怒られただけでした。火のついたろうそくの話をしても、そんなわけがないと言って空き家に確かめにも行ってくれなかったそうです。次の日のことです。ゆきさんはあきこちゃんから驚くことを聞かされました。実はみんながあの仏壇の部屋を覗いたとき、あきこちゃんには仏壇の横に小さな女の子が立っていたのが見えていたそうです。あきこちゃんだけが突然悲鳴を上げたのは、その女の子を見たからだというのでした。でもゆきさんにはそんな女の子は全く見えていませんでした。ところでこの話には後日談がありました。ゆきさんのお母さんと母方のおばあさんは霊感が強い方だったそうで、この空き家での一連の出来事をゆきさんはおばあさんに話したそうです。するとおばあさんは真剣に受け止めてくれたそうで、興味深い話をしてくれました。あのサトルくんの住んでいた家には戦時中小さな女の子が住んでいたというのです。ただその女の子の一家はサトルくんの家族とは全く無関係の他人だったそうです。その女の子は戦時中に空襲で怪我を負い、それが直接の原因かそれによる病気かは忘れたのですが、戦争が終わる前に女の子は亡くなってしまったということでした。終戦後、その女の子を亡くした両親は家を出て行き、何年後かに悟くんの祖父母の代の家族が引っ越してきたそうです。そして悟くんの祖父母の代が住み始める前は、時々女の子が玄関先で座っているのを見たという人がいたそうです。女の子の両親が家から去っても、女の子の霊はそのまま家に一人で残っていたのでしょうか。でも悟くんの家族が住み始めてからは、その目撃談もなくなったということでした。ゆきさんはそれを聞いて、あきこちゃんが見た女の子はその子で、空き家になってしまってまた寂しくなって姿を現していたのではと思うそうです。結局悟くんの家は取り壊され駐車場になりましたが、女の子の霊の目撃談を聞くことはなかったそうです。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録お願いします。